買ってよかった家電ナンバーワンだよ。これがキヨお前これやってんだろお前何キヨとか言う、お前これやってるよな。うちの何もないところで急に止まったりする。お前何当たり障りねコメントしてんだよキヨ。お前もっとなんか言えよ。何当たり障りで急に出てきた入ってこないってもう何も内容が